どうも、フクロウです。はい、今回はね、こちらのレッドウィングのフラットボックスの、スピードメンテをちょっとやってみようかなと思います。でね、前回、このフラットボックスの3年エイジング報告ということで、写真、革質っていうところにフォーカスした動画を上げたと思うんですけど、すごいね、反響ももらって、ショート動画もね、多分過去最高レベルのスピードで、ちょっと今伸びてるので、なんか嬉しいなと思うんですけれど、一個ね、ちょっと話し忘れたというか、ちょっと動画の中にインサートとして言い忘れた、この週単のエイジングだったりとか、あとメンテナンスをね、ちょっとこう去年の、動画から多分やってないんじゃないかな。うん、もうブラッシングだけだと思うんで、ちょっとここらで一旦やろうかなというところで、せっかくやるならね、カメラで撮りながらやろうかなと思って、動画を撮ってます。はい、再びね、ちょっと画角チェンジで。で、このスピードメンテって何ってところなんですけど、簡単に言うと、普段、20分くらいかけてね、これ動画で、実際カットしてるんで、もうちょっとかかってるんですけど、やってるメンテナンスを、もっとこう簡略化できないかなっていうところで、今回使うのは、この、いつも通りのね、馬毛のレッドウィングのこの純正のブラシと、湿らしてあるんですけど、濡れたクロス。で、おなじみですけど、クレーム1925と。普段のね、この顔ぶれではあるんですけれど、普段結構仕上げとかね、しっかりやってたのを、よりこう、簡略化することによって、日常化できないかなっていうところですね。ブーツなんで、ワークブーツなんでね、そんなにこう、しょっちゅうやらなくていいものではあると思うんですけど、あんま時間が割けないっていう人だったりとか、ぶっちゃけめんどくさいよっていう人に向けたものなんで、僕とかね、そもそも靴磨きが好きだよっていう人にはあんまり必要ないかもしれないですけど、一応こんな感じでやるよっていうのだけ、はい、ちょっと撮っていこうかなと思います。で、ざっくりね、もう日常的にブラッシングしてるんで、これも飛ばしちゃっていいと思うんですけど、ちょっと表面のね、こう軽いホコリだけ落として、このね、シュータンというか、この羽の裏のね、シュータンとの間にもホコリがたまるんで、こういうところもね、今これ撮影のためにここでやってますけど、本来だったら玄関でね、靴磨きって基本的に玄関でやってると思うんでいいと思うんですけど、結構ホコリが出てくるんでね。で、そう、その前回写し忘れたシュータンのエイジングはこんな感じになってます。結構がっつり写真だよね。なんかこう中にこういう感じで9060のね、レッドウィングってこうスタイルナンバーの書いたタグがあるんですけど、の後もね、若干こう見えるというかここには縫い跡があるんでね、わかると思うんですけど、で、あとこのここが当たる部分ね、もうしっかりその形にね、写真が出てたりとか、もう擦れる部分全般が茶色くなってますね。で、この羽の裏もね、ここもシュータンのこの何ていうかな、この凹凸に応じて写真出る出ないがね、こう見えてくるっていうのもね、ちょっと面白いなと思って。もうちょっとね、半分ヌバックみたいになってるんですよ、この写真の部分。あまりにも擦れすぎて、銀面がね、ちょっと削れちゃってて、そう、だからここまで行くんかって感じなんですけど。で、もう片方も同じような感じでね、軽くブラッシングして。やっぱりね、そのワークブーツだから大丈夫だけど、なんかこう綺麗な方が気分上がるじゃないですか。ほとんどその気分が上がるっていうところに対して僕は価値を感じてるんで、靴磨きはね。だからそのやる必要があるなしで言ったら、正直ないかもしれないですけど、その方がでもいいよね、気持ちいいよね、テンション上がるよねっていうところでやってますそういう人が多いと思いますけどね。はい、で、ブラッシング終わって、いつもだったらね、まずここで濡れたクロスで、こう全体的に拭くっていうのが入ると思うんですけど、これを、簡略化して、もうクレームを塗った状態で、このクロスに、擦るように、磨いていきます。もともとフラットボックスのこのね、革のブラッククロンダイクって、あんまり油分が入らないよっていう話はね、結構してると思うんですけれど、どちらかというと、これにおけるね、このフラットボックスにおけるサフィールの役割って、汚れ落としみたいな部分も、結構高いと思うんですよ。その役割の、あれとしてはね。なんで、ちょっと、ここは多分一緒にしちゃっても大丈夫なんじゃないかなっていうところで、こうクロスに取って、磨いていくと。全体的にね。こういう感じで。で、この時に、このシュータンのね、裏のこの部分も、一緒に拭いていくと。結構ね、これ黒いカスつくんですよ。やっぱり今でも、こう、動くたびに、歩くたびに、こう、写真の部分っていうのは、出現してくるので、そのたんびに、こう、塗膜がね、剥がれてくるんで、そういう粉というか、削りカスみたいなのが、ちょっと付着しちゃってるんで、そこはちょっと取ってあげた方がいいかなと。あと、ブラッシングで取りきれなかったホコリとかも、これで取れるので、
まあ、かなり綺麗になるかなという印象ですね。まあ、あとはこの写真の出現割合が大きいんで、まあ多少は吸うかなっていうまあちょっと期待も込めつつって感じなんですけど、これ後にショート動画でも出そうと思うんですけど、まあ、この僕のこのフラットボックスめっちゃツヤツヤですねっていう話の、まあ、秘訣はやっぱり水と油なんですよね。まあ、簡単に言うと鏡面磨きと同じ原理なんですけど、あれはね基本的にワックスと水でピカピカに仕上げて皮膜を作ってってなると思うんですけど、まあ、それをねこの濡れた湿ったクロスとクレーム1925で、まあ、再現しているというか同じようなことが起きているだけなので、まあ、そんな複雑なものではないんですけど、なんで あともちろんねその履き込みによって表面の塗膜がこう剥がれたりとか削れたものをブラッシングして、まあ簡単に言うと整地じゃないけどね、よりスムースな平らなね感じになっているからそういう傾向がにあるというのもあると思うんですけれど、おそらくその2つが同時に起こってるんで、まあちょっとツヤツヤにしたいっていう人だったら、まあ同じようなメンテナンスと、まあ、やっぱあとは履き込みですね。うん、もう何でもこれで解決できるやんって感じなんですけど、履き込み履き込みと、そう、あとは、まあ、このメンテナンスで、まあ、日常的にやるブラッシング、やはりこのあたりが肝なんじゃないかなと思いますね、これまでを振り返ると。まあ、もちろんねブーツのツヤって結構賛否あると思うんですよ。僕もコメントで9111とかもビカビカじゃないですか、あれいいねってコメントは多分 98.9% ぐらい来てるんですけど、中にはいやまあでもちょっとブーツでピカピカはちょっとな、いや正直どっちの意見も分かって、僕もどっちの感覚もねあるんで、そうだからそのビカビカじゃないもうダメージ入りまくりのちょっとカサッとしたような9111も気になるし、あのラフアンタフのね、だし今のね状態もすごく気に入ってるんで、まあ、正直どっちの意見も非常によく分かる意見なんですけど、そう、まあ、もちろんそこはもう個人の好みとしかもう言いようがないんで、まあ、どっちがいいとは一概には言えないけどね。そうだから、まあ、僕はどっちもね楽しみたいなと思ってるんでね、ちょっと今後何を手に入れようかなんて考えながら今公式サイト見てますけどもう結局多分またツヤツヤになっちゃうんだろうな、同じようなメンテナンスしちゃうから。で、まあ、フラットボックスの場合はこう写真が出てくるっていうところで、まあ、世間一般的に見て写真ってまあちょっと不潔ではないけど履き込んでんなっていう感じがあると思うんですよ。でまあそれがね味であるっていうのを一般的なこう認識としてあるとは思うんですけれど、まあ、ただそこにちょっとこう綺麗な感じというかちゃんと手入れされてるなっていうのが加味されることによって、もっとその価値観というかまあ、見た感じ、まあ、見た人の、まあ、価値観にもよりますけどで上がるんじゃないかなって僕も思ってて、僕もねすっごく手入れされためちゃくちゃ履き込んだ海外のね革靴、もうほんとおじいちゃんが履いてるような若い頃買ったんだみたいなを見てて、いやかっこいいなこれって思ったんですよね。と同時にああ本当に好きなんだろうなっていうのも伝わってくるんで、ちゃんとやっぱ手入れしてあげるっていうのはすごく個人的には大事なんじゃないかなと思います。もちろんねスタイルとかもあると思うんで、もうそれが絶対だとは思わないですけどね。こんな感じかな。ちょっとついでにこの小判の部分も軽く拭きます。小判ってメンテしてるんですかって言われるんですけど、まあ、一応ねこういう感じでついでに拭くことはあります。ここも結構ホコリがたまりやすい場所で、そのいわゆる一般的な、今度また動画あげようと思うんですけど、普段どういうメンテナンス、そのもうねかれこれ150本ぐらい上げてるんですけど動画の中で、そういえばやってなかったなと思って、その普段じゃあ何してんのっていう、こういう撮影用のメンテナンスではなくて、普段じゃあ仕事から帰ってきました、その革靴じゃあどうしてんのっていうのを見せてなかったと思うんで、ちょっとね今度動画にしてみようかなと思うんですけれど、うん、一応こんな感じでね、この辺もこういうところもねちゃんと拭いてるんで、こういう部分ね、おしゃれは足元からなんて言うけど、靴のねメンテナンスはこういう小刃からというのもあるんじゃないかなと思うんでね、ここも忘れがちですけどたまには磨いてあげたらいいんじゃないかなと思います。もうこれで大部分終わりで、もうあとはさっきのこのブラシでブラッシングするだけとなります。なんで今こう喋りながらやっちゃってるけど、多分めちゃくちゃ早くやるとしたら多分5分10分で終わるんじゃないかな、2足ともね。なんでだし、今回はちょっと久々だったんで、この紐取ってねこのシュータンも綺麗にしましたけど、普段だったら、まあ、やんなくていいかなと思うんで、それだったらもっとね短縮できるんで、ちょっと忙しくてあんまできないよって人とか、そこまではちょっとっていう人だったら、まあ、全然そういったやり方でいいんじゃないかなと思います。
いわゆるドレスシューズだと、ちょっとね、あれかもしれないですけど、もうちょっと丁寧にかけてあげた方がいいかもしれないですけど、まあ、ワークブーツなんで、それくらいの雑さでいいんじゃないかなとは思いますね、個人的には。もうね、ちょっと今ブラッシングしただけですごくね、ツヤ感もね、よく出てて。やっぱりこの、ちゃんと手入れして、やっぱ出てきたこう写真とかっていうのは、やっぱちょっとこう、オーラがね、違うなって個人的にも思うので、結構その、電車とか乗ってても、まあ今の季節的にブーツ、まあ特にレッドウィング履いてる人もちょくちょく見るんですけど、やっぱね、その、まああんま磨いてないんだろうなっていう感じのが見えたりとかっていうのもあるんで、まあ差をつけたいならって言い方はあんまり好きじゃないけど、そう。やっぱりちゃんと磨いてあげた方が、もう本当に全然その、違うしね、全体的なコーディネートの格もちょっと上がってくるんで、これでまだ余裕がある人は、まあ、クロスとかね、乾いたクロスでちょっと軽拭きしてあげるともっとこう光りますし、ケアだけでいったら多分10分ぐらいじゃない、今のでも喋っててもね。なんで実際はもっと短くできるかなと思うんで、まあね、今ちょうどもうそろそろ4月か、もう3月下旬なんで、まあ結構ね、今年の冬も履いたなという人は、まあ、ちょっとこんな感じでいいんでね、軽くメンテナンスしてあげるといいんじゃないかなと思います。まだブーツをね、履くシーズンとしては、ブーツ好き的には、まあ一年中履けるやろうと思うんですけど、まあ世間一般的には春、まあ5月ぐらいかな、終わるのはね。だから、まあではまだまだね、履けると思うんで、ここらで一回ね、ちょっとこう、汚れを落として、油分をね、補給してあげて、昨年の秋とかから履き始めた頃とは、またちょっと違った表情になるのかなと思うので、まあちょっとぜひね、あんまり普段やってないなという人も、というかむしろそういう人こそやってほしいなと思います。まあおそらくね、この僕のチャンネルを登録してくれてる人はね、もう大半ややってるよと、いやなんなら毎週やってるよという人もいるかもしれないけど、そう、まあたまにはちょっとこんな感じでね、お手入れしてあげるのもいいんじゃないかなと思います。はい、ということでね、ちょっと前回のフラットボックスの3年エイジング動画でちょっと見せ忘れたこのシュータンのねエイジング、これと、まああとはちょっとそこでやってなかったんですけど、ちょっと久々にメンテナンスしたいなということでスピードメンテの、回でした。はい、まあ、ちょっといいなと思う人はグッドとチャンネル登録の方お願いいたします。バイバイ。